ザイン的には沖さんに頼んで、やっぱ映像っていうことでワイルドというかロックな感じとアイヌ文様のコラボというか絶妙なところのバランスで作ってくれて、アイヌの血を引く人で音楽もトンコリっていうアイヌ民族に伝わる楽器で音楽を作ったりとかしてる人で、世界中いろんなところでフェス出たりとかライブしてるような、フリーフットっていうすごいベースの柔らかいバインディングがあって、そのベースを元にハイバックをちょっと固めの SR の素材で、まあ SR は SR で調子よくて、よりちょっとサーフライクというか膝の位置だったり重心をもうちょっと前足後ろ足の前後にずらしたい時にやっぱベースの柔らかさが重要かな、逆にそのエッジコントロールというかエッジが噛む位置に自分の重心を持っていけるんで調子いいかなっていう。膝を内に入れるっていうかそういう動きもすごくしやすいなっていうか、膝周り足周りの自由度っていうのもちょうどいいバランス、ホールド感もいいし安心して滑れてるかな。やっぱ北海道のねアイヌの文化とかデザインとかが北海道の土地で使えるっていうのはね、なんか嬉しいっていうか、うん、かっこいい、うん、滑る時にはやっぱ自分のモチベーションとかすごい大事だと思うから、いろんな感覚で映像のバインを味わってほしいなっていうのはある。カービングも全然問題ないし、そこまで極端に柔らかいって話ではないから、カービングのまま違和感なくパウダーで一緒のフィーリングを味わえるっていう、そういう感覚なのかなって乗ってて思う。自分が滑ってるところでは今のところすごい調子いいんで、ドムカパウダーだったりいろんな状況のパウダーはもちろんだし、ピステンのカービングでクルージングとかもすごい実は調子よくて、意外と硬いとこもいけるし、その良さっていうのを分かってくれて気に入って使いこなしてくればいいかなと思うかな。